患者様、気道だいぶ狭くなってますね。グーっていう後にキューっていう高い音が聞こえたの分かりますか？キューっていう高い音は狭窄音でありまして、気道が狭いところに無理やり空気が通ってるっていう音なんですね。で、最後、おーって上がるときは、苦しいからより吸おうってなって、給料が増えるっていう苦しい証です。いい感じでしたね。喉に張りが出て干上がっていますね。喉の奥がしっかり見えてるようになって気道が開いているのがわかります。この患者様は治療後に奥様やお子様が一緒に寝てくれるようになったと喜んでいたみたいです。よかった。